2001年1月31日、静岡県焼津市沖、駿河湾上空。羽田空港発、那覇空港行きの日本航空907便と、韓国、釜山のキメ空港発、新東京国際空港、現在の成田空港行きの日本航空958便が、高度1万2000メートル付近で異常に接近した事故、ニアミス事故が発生しました。両方の便の搭乗者数は合わせて670名を超え、仮に衝突していた場合は史上最悪の航空事故になった可能性もありました。今回は日本航空機駿河湾上空ニアミス事故を事故調査レポートをもとに解説します。本動画は公式もしくは信頼できる情報をもとに制作していますが、誤りがございましたらコメントにてお知らせいただけますと幸いです。また、使用している映像や画像などはイメージが含まれています。2001年1月31日15時36分、日本航空907便が羽田空港の滑走路34ライトを離陸しました。この便は羽田発那覇行きの定期旅客便で、使用機材は747の 400D 型機。D はドメスティック、国内という意味で、747の400型機を日本国内での短距離かつ頻繁な離着陸に適した仕様に変えたモデルです。この便にはクルーが16名、乗客が411名の合計427名が搭乗していました。一方、それより少し前に日本航空958便が韓国釜山のキメ空港を離陸しました。この便はキメ発成田行きの定期旅客便で、使用機材は DC10 型機。この便はクルーが13名、乗客237名の合計250名が搭乗していました。羽田空港を離陸した907便は離陸から5分後の15時41分、高度1万3000メートルまでの上昇を許可され、上昇を継続。その30秒後、15時42分に焼津 NDB に向かうよう指示されました。NDB とはノンダイレクショナルラジオビーコンの略で、無指向性無線標識と呼ばれる無線局です。航空機が NDB の電波を受信すると NDB の方向がわかる仕組みになっており、飛行する際の通過ポイントなどに使われます。15時45分、907便は次の指示があるまで高度1万2000メートルを維持するよう指示を受け了承。近くでアメリカン航空機が高度1万3000メートルを飛行していたため、間隔を空けるための指示でした。この時担当していた管制官は実地訓練を行っており、監督の管制官とともに管制業務を行っていました。15時46分、高度7000メートルを上昇中だった907便は1万3000メートルへ上昇するよう指示を受け了承。その頃、隣の管制空域を飛行していた958便が907便と同じ管制空域に移管されました。上空では空域が分割されており、空域ごとに担当する管制官と周波数が決められています。そのため、航空機が管理している空域を出そうな時は、次の空域を担当する管制官の周波数が指示され、パイロットは無線機の周波数を変更します。一方、管制官側も次の空域の担当者へ管制を移管する操作をします。958便が907便と同じ管制空域に移管された時点で、907便は東から西へ向かって、958便は西から東へ向かって飛行しており、それぞれの高度は907便が7000メートルから1万3000メートルへ向けて上昇中、958便が1万2300メートルを水平飛行していました。15時45分、管制官のレーダー画面にコンフリクトアラート、航空機同士の異常な接近を知らせる警報が作動。この時、レーダー画面には907便の高度は1万2200メートル、958便の高度は1万2300メートルと表示されていました。通常、コンフリクトアラートは衝突予想時刻の3分前から作動する設計になっています。
しかしこの時は衝突の1分前に作動しました。これは907便が通過予定ポイントの焼津 NDB に近づき、次のポイントへ向けて進路を変更するために旋回したことによって、レーダーシステムがこの時点で初めて両機が衝突コースにいると判断したことが原因でした。この時管制官は907便に対して11600メートルまでの降下を指示するとともに、近くに航空機がいることを伝えました。907便は12300メートル付近で上昇中でしたが、他の航空機との間隔を取るために降下が必要と考え了承しました。しかしこの指示がニアミス事故につながるものとなってしまいました。管制官から907便へ降下指示が出された頃、958便の T キャス画面に907便を示す表示と、その表示の横に上向きの矢印が表示されていました。 T キャスとはトラフィックアラート&コリジョンアボイダンセシステムの略で、空中衝突防止装置と呼ばれるものです。この装置は近くの機体の位置や高度の変化を表示し、他の機体と衝突する可能性がある場合、その機体の表示の色を黄色や赤色に変えたり、音声で衝突の危険性を警告したり、上昇や降下など回避するための具体的な指示を自動的に行うものです。この時958便の T キャスには近くにいた907便の情報が表示されました。そして上向きの矢印がついており、907便が上昇していることを示していました。続いて907便と958便の双方の T キャスで衝突の可能性のある機体が存在することを示すトラフィックアドバイザリーが作動しました。トラフィックアドバイザリーは T キャスが衝突の危険性が高まったと判断したとき、画面上の対象機体を黄色で表示し、Trafficという音声でパイロットへ警告します。管制官の指示による907便の降下開始直後、958便で T キャスのレゾリューションアドバイザリー回避指示が作動しました。レゾリューションアドバイザリーはさらに衝突の危険性が上がった場合に作動するもので、衝突の可能性がある機体の色が赤色に変わり、さらにどのように回避をすべきかパイロットへ画面並びに音声で指示をします。T キャスは近くの機体の T キャスと常に通信を行っており、レゾリューションアドバイザリーが作動した場合、それぞれの機体の T キャスが相反する指示となるように設計されています。この時958便の T キャスは Descend という音声とともに1分間で500メートルの割合で降下するよう指示する一方、ほぼ同時に907便のレゾリューションアドバイザリーも作動し、1分間で500メートルの割合で上昇するように指示していました。この1分間で変化する高度のことを上昇率または降下率と呼びます。この時907便が指示されていた1分間で500メートルの割合で上昇することは、500メートルの上昇率を指示されたとも言い換えられます。958便はこのレゾリューションアドバイザリーに従って降下を開始しました。管制官は958便に対し907便との間隔を取るため進路を変更するように指示しましたが、958便からの応答はありませんでした。後の調査では958便の機長は T キャスのレゾリューションアドバイザリーが作動した後、907便を回避するまで管制官から何も指示はなかったと述べています。一方、副操縦士はレゾリューションアドバイザリーが作動した前後で対象の便名は不明ながら、管制官が降下の指示をしているのをかすかに聞いたと述べています。これはレゾリューションアドバイザリー作動直前の907便への降下指示と思われます。907便は管制官の指示に従って降下の操作をしており、12400メートルまで上昇をした後、降下が始まりました。後の調査で機長は管制官からの指示に従い、すでに降下を開始していたことと、高度が高く T キャスの指示に従って上昇した場合、
失速する恐れがあり、より危険と考え降下を続けたと述べています。この時点で907便と958便はほぼ同じ高度で、さらに双方とも降下中でした。そのため958便のレゾリューションアドバイサリーは1分間で500メートルを降下する指示からIncrease descent. Increase descent. という音声とともに、さらに降下率を増やす指示に変わり、800メートルを超える降下率の指示が表示されました。一方、907便のレゾリューションアドバイサリーは引き続き500メートルの上昇率を指示していました。また907便の TCAS 上には958便が降下中であることを示す下向きの矢印が表示されていました。この時監督していた管制官は907便と958便が衝突する可能性が高いと判断し、訓練中の管制官から管制を引き継ぎ957便に対して降下するよう指示をしました。しかし担当する空域にこの便名に該当する航空機はいませんでした。15時55分ちょうど、ニアミスの10秒前、管制官は907便に対して1万3000メートルまで上昇するよう指示しましたが、907便からの応答はありませんでした。事故調査報告書には、衝突回避捜査中における管制官からの指示の有無について機長の証言はありませんでしたが、副操縦士は何か言っていた気がするがそれどころではなかったと述べています。ニアミスの6秒前、907便の降下がさらに大きくなり始めました。一方の958便は引き続き800メートルの降下率が指示されており、1万2000メートル付近を降下中でしたが、この時推力が最大にされ操縦桿が上昇側に操作されました。後の調査に958便の機長は907便の背中が見えたため機首を下げていることが分かった。高度は一緒に降りている感じでかなり機首を下げているという印象だった。それを見たのでこれは操縦桿を引くしかないという判断をしたと述べています。この時副操縦士も上昇すべきとの判断をしたようで、機長が操縦桿を引くのと同じタイミングでエンジンの推力を最大にしています。しかし958便は降下率を増やすためにスピードブレーキを作動させていたためバフェットが発生しました。速度が低い状況で起こるバフェットとは、乱れた空気が尾翼に当たることで機体が振動する現象です。パイロットは操縦桿が振動することでバフェットが起こったことを判断できます。低速でバフェットが起こった場合、翼の一部がすでに失速していることを示しており、衝突とは別に安定性という面で非常に危険な状況になりつつあったことを示しています。しかし958便の機長及び副操縦士は一切の会話をする余裕がなかったにもかかわらず、2人とも同時に操縦桿を引き、バフェットが起こっても変わらず操縦桿を引き続け958便の降下を止めようとしていました。ニアミスの5秒前、907便が1万2060メートルまで降下した時、907便のレゾリューションアドバイザリーが Increase climb. Increase climb. という音声とともに、さらに上昇率を増やす指示へ変わり、800メートルを超える上昇率の指示が表示されました。ニアミスの4秒前、907便の機首が回避行動の中で最も下げた状態になり、高度は1万2000メートルまで降下しました。15時55分11秒、907便と958便が再接近しました。ニアミスの2秒後、907便は高度1万1900メートル付近を降下しており、一方の958便は1万1800メートル付近を降下していました。ニアミスの4秒後、907便の TCAS の表示が Clear of conflict. という音声とともに衝突を回避したという表示になりました。その後、907便が管制官へニアミス発生を報告。機内で怪我人や破損が発生しているとして羽田空港へ引き返しました。最終的には乗客7名、客室乗務員2名が重傷を負い、乗客81名および客室乗務員10名が軽傷を負う事故となりました。
一方、958便に被害はなく、予定通り成田空港へ到着しました。この事故に至るキーポイントはどこだったのでしょうか。それは前半でも触れましたが、ニアミス前の907便への降下の指示でした。指示を出す直前のそれぞれの高度を整理すると、907便は12300メートルから13000メートルへ向けて上昇中、958便は12300メートルを水平飛行しており、907便は指示がなければ上昇を続けるはずでした。しかし管制官は上昇中の907便に対し11600メートルへの降下を指示しました。907便にはそのまま上昇を続けさせ、957便に降下をさせた方が効率が良いと思われますが、なぜこのような指示になったのでしょうか。この直前、管制官のレーダー画面にはコンフリクトアラート、航空機同士の異常な接近を知らせる警報が作動していましたが、これにより管制官が心理的に動揺。その結果、指示を間違えたと事故調査報告書では推察しています。管制官からの降下指示に対して907便からの副賞にも便名が含まれており、そこでもミスに気づけなかったところを考えると相当動揺していたことがうかがえます。そして管制官自身は958便に対し降下の指示を出したことで衝突が回避されたと思い込んでいましたが、両機が接近していく中で一向に衝突の危険性が排除されない状況にさらに動揺していきました。また監督していた管制官も958便へ降下の指示が出ていると思い込んでおり、管制を引き継いだ後も念押しの指示をするつもりで958便を呼び出していました。しかし実際に指示をした便名は957便となっており、どちらの便名でもなかったことから監督していた管制官も動揺していたことがうかがえます。その後2人の管制官は起訴されましたが、この起訴には賛否がありました。起訴を肯定する理由として50名を超える負傷者から処罰の意思があったこと、史上最悪の航空機事故につながる可能性があったことが挙げられました。一方、起訴を否定する理由として人間のミスを完全に防ぐことは不可能なこと、航空機の運航は一人で行っているものではなく、さまざまな法律、機関、システムによって成り立っているため、一個人に責任を負わせるべきではないこと。今後、航空事故が起きた場合、関係者が罪に問われることを恐れ、適切な証言をしなくなり、事故の検証や安全性の向上を阻害する恐れがあることが挙げられました。最終的に2人の管制官は有罪判決を受け、国家公務員法の規定により失職しました。また管制官の指示と TCAS の指示が反するとき、どちらに従うべきか、この事故時点では明確になっていなかったことも事故を防げなかった原因とも言われています。そのため後に管制官と TCAS の指示が異なる場合は TCAS に従うことが明確になりました。1回のミスが事故につながり、史上最悪の航空機事故につながる恐れもあった日本航空機駿河湾上空ニアミス事故、いかがだったでしょうか。最後までご視聴ありがとうございました。